目覚ましじゃんけんタイムです。いや、今週はね、土曜日になっちゃったね。あと10点で100点到達します。確率は引き分け以上なので、3分の2で勝ちます。パスワードがわかります。どうでしょう？はい、目覚ましくん、頼むよ。負けた。パスワードわかりません。いよいよ最後の一戦。